にちは。麻布台にあるシリーズの金子ゆうきです。今回はハムユイヨクソンケーチーという香港や広東などで作られる伝統的な料理、こちらを、作っていきたいと思います。ハムユイヨクソンケーチーって何って感じだと思うんですけれども、ハムユイという、魚ですね。魚を塩漬けにして半発酵して乾燥させた、調味料、発酵食品が、香港などであるんですけれども、そのハムユイっていうのが僕大好きなんですけど、やっぱりなかなか日本ではお目にかかれないというか、スーパーなどでももちろん売ってないですし、なので今回は、ハムユイの代わりにアンチョビを使って、作っていきたいなと思います。まず材料です。豚肉でも合いびきでも大丈夫です。今回は豚のひき肉で用意してます。それと椎茸、あとはナスで、今回主役となるアンチョビです。でこれらの材料を使って作っていきたいと思います。まずはお野菜から切っていきます。椎茸ですね。椎茸は軸を取ってもらって食べやすい大きさ、これぐらいのサイズだったら4等分ぐらいにしようかなと思います。ナスはヘタを取って、これもそうですね、半分にしてもう半分にして8等分ぐらいで今回はいこうかなと思います。アンチョビです。アンチョビも魚は違うんですけど、塩漬けにしている感じがハムユイと近しい部分があるんです。っていうことで今回代用しようと思います。今回のお料理って、はい、本場でもちろん食べられたと思うんですけども、はい、日本でもなかなか食べられることが難しいんですか？確かに少ないかもしれないですね、やってるとこは。ここの方が経営されてるお店とかに行くと、あったりとかするんですけど、まだまだやっぱり日本ではポピュラーではないと思うので、これを機にその料理自体も知っていただけたらいいなと思います。で、アンチョビはですね、あまり細かすぎなくていいんですけど、少し粗みじんぐらいな感じで切っていきます。こんな感じですね。あとは生姜、一応みじん切りにした生姜用意してるんですが、ご家庭でやるときはチューブタイプの生姜でも大丈夫です。ただこの生姜結構相性がいいというか決め手となるんで、必ず生姜は入れた方がいいです。ではこれで材料の準備ができたのでやっていきたいと思います。今回の動画を気に入っていただけましたら高評価と、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。で、火を入れていく順番なんですけど、まず野菜を一回油通し、素揚げみたいな感じにするので、一度油温めてもらって、でそこに入れて揚げて、でそのまま残った油でアンチョビと生姜を炒めていくような流れでいきます。僕個人の意見みたいなところもあるんですけど、煮込み料理やるときって一度やっぱり高温の油でさっと揚げることによってお野菜一回固めるんですよね、周りを。で、スープなりに落として、で味をどんどん吸わせていくみたいなっていうところが結構大事なポイントになるかなと思うので、なので火を通すためのものではなく、一度食材の旨味を閉じ込めるためにやる工程の一つなんですね。もしもう最悪揚げ物するのちょっと億劫だなみたいな時は、ちょっと多めの油で、揚げ焼きみたいな感じで周り固めてあげてもいいと思います。で今回ちょっと、揚げる感じでいくので、油の温度はだいたい180度から190度ぐらい、少し高めですね、やっていきます。
ナスがいい感じに色ついてくるくらいで大丈夫です。はい。ここでやっぱり火通すわけじゃないので、周りを固めるって線ですね。で、この少しフライパンに残った油を使ってアンチョビと生姜をまず炒めます。でちょっと油少ないかなと思ったら、ここで足してあげてください。で、アンチョビのこのいい香りがしてきたら、ひき肉入れます。で、ひき肉に火が通ったら、水です。で、ここで味付けをします。まず塩と鶏ガラスープの素、あとお砂糖を少し、あと隠し味程度にオイスターソース少し入れます。砂糖も少しだけ、本当にアンチョビ自体塩分が強い食品なので、ハムユイもそうなんですけど、そこの味のバランス少し取るためにお砂糖少しだけ入れるということです。基本は塩味の煮込み料理になるので、味が整いましたら、先ほど油通ししたお野菜入れます。他にこの料理にあるような野菜って何かありますか？野菜でしたら、でも本当に何でも合うと思います。お野菜、レンコンとかそういうものでもいいですし、あと野菜じゃないんですけど、春雨めちゃくちゃ美味しいです。これ入れると。で、軽く煮込んでお野菜にも火が通ったら、水溶き片栗粉で一回とろみをつけるんですけれども、片栗粉でとろみつける時のポイントは必ず火を止めることです。そうするとダマになりにくい。それともう一つは、少しフライパン傾けてもらって、ここに入れる感じですね。そうするとダマにはなりにくい。で、ある程度ここで完全に絡ませてあげたら、最後に火をつけて、片栗粉自体にも火を通す。そうすると失敗しないですね。最後は強火で、そうすると香りも立つので。じゃあこちらで最後にちょっと万能ネギをかけて、ではこちらで、ハムユイの代わりにアンチョビを使ったハムユイヨクソンケーチの完成です。金子さん、ありがとうございました。ありがとうございます。早速いただきます。ぜひお召し上がりください。これ油通ししてるからかもしれないですけど、結構ナスもしっかりうまみが詰まってますね。そうですね。はい、ありがとうございます。
ですか？アンチョビの感じしますか？とっても塩味が効いてますけど、でも全然塩辛いというイメージじゃなくて、なかなか炒め物でひき肉使ってるとかありますけど、こういうのはなかったのですごい美味しいですね。ありがとうございます。やっぱこうアンチョビを使ってるんだけれども中華の味みたいなっていうところをちょっと目指してやってみたんですけど、アンチョビの料理って食べられるものが限られてると思うけど、中華でこういう形で食べられると非常にご飯とも合うと思います。そうですね、ご飯とめちゃくちゃ合うと思います。はい、美味しいですね。もともとそのハムユイ自体がとっても好きで、よく使ったりもしてるんですけど、まあ家でやっぱ作るのってなかなか難しいので、まあ、今回ちょっとアンチョビを代用して作らせていただいたって感じですね。とても美味しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。麻布台でシリーズという中華レストランをやっております。全26種類の少量多品目で、お料理ご提供させていただいてまして、また今年ですね、押上スカイツリーのある空町に、2号店目をオープンすることが決定いたしました。そちらは31階になるので景色もとてもいいので、ぜひ皆さんご機会ございましたらそちらの方もよろしくお願いします。